你住緊嘅公寓真係好大。君の家はかなり広いマンションですね。你住緊嘅公寓真係好大。佢依家幫緊大家準備晚餐。あの人は今、みんなの晩ご飯を準備しています。佢依家幫緊大家準備晚餐。可唔可以俾一個具體嘅例子我？具體的なケースを一つ教えてくれますか？可唔可以俾一個具體嘅例子我？我養咗一隻叫波奇嘅狗。私はポチという名前の犬を飼っています。我養咗一隻叫波奇嘅狗。出年你會唔會去外國讀書啊？次の年、海外の学校で勉強する予定ですか？出年你會唔會去外國讀書啊？尋晚我個頭好痛。昨晩は頭痛がひどかったです。尋晚我個頭好痛。佢平時揸車周圍去。あの人は移動するときに車を使います。佢平時揸車周圍去。佢生得好高大，又好大力。あの男性は背が高くて力持ちです。佢生得好高大，又好大力。佢去開會遲咗到。彼女はミーティングの時間に間に合いませんでした。佢去開會遲咗到。呢個主意聽落唔錯。それは素晴らしいアイデアですね。呢個主意聽落唔錯。聽日佢使唔使返工啊？明日、あの人は出勤しますか？聽日佢使唔使返工啊？我喺一間餐廳度做兼職。私は飲食店でアルバイトをしています。我喺一間餐廳度做兼職。我爸爸媽媽都喺公司做嘢。私の親は二人とも会社員です。我爸爸媽媽都喺公司做嘢。上個禮拜佢感冒病咗。彼女は先週、体調を崩していました。上個禮拜佢感冒病咗。佢哋買咗一部新車。あの人たちは最近、車を新しくしました。佢哋買咗一部新車。佢尋晚煮咗晚飯。昨日の夜彼女が食事の用意をしました。佢尋晚煮咗晚飯。佢今日着咩衫啊？今日彼はどんな服を着ていますか？佢今日着咩衫啊？今晚佢應該會早啲瞓。今日の夜彼女は早くベッドに入るでしょう。今晚佢應該會早啲瞓。我哋聽日再見啦。また明日お會いしましょうね。我哋聽日再見啦。我依家學緊一門新外語。私は今、別の国の言葉を勉強しています。我依家學緊一門新外語。今日我身子覺得有啲唔舒服。今日は少し體調が優れません。今日我身子覺得有啲唔舒服。可唔可以幫我攞啲糖過嚟？お砂糖を取っていただけますか？可唔可以幫我攞啲糖過嚟？我有兩個阿哥同一個阿妹。私には兄が二人と妹が一人います。我有兩個阿哥同一個阿妹。墨西哥總共有31個州。メキシコには31の州が存在します。墨西哥總共有31個州。意大利嘅首都係羅馬。イタリアの首都はローマです。意大利嘅首都係羅馬。間鋪頭夜晚10點就會閂門。そのお店は夜10時に営業を終了します。
間鋪頭夜晚10點就會閂門。我哋會一直等，直到佢出現。あの人が到着するまで、ここで待ちましょう。我哋會一直等，直到佢出現。佢日日都會去超級市場。彼は毎日スーパーへ買い物に行きます。佢日日都會去超級市場。佢每日都行路去返工。彼は毎日徒歩で会社に向かいます。佢每日都行路去返工。我每日朝早都會食早餐。私は毎朝必ず朝ごはんを食べます。我每日朝早都會食早餐。我夜晚經常會睇片。私は夜によく動画を見ます。我夜晚經常會睇片。我哋喺聚會度見啦。今度の集まりでお會いしましょう。我哋喺聚會度見啦。佢最中意嘅消遣係影相。彼女の一番の趣味は寫真を撮ることです。佢最中意嘅消遣係影相。我最中意食嘅嘢係拉麵。私が一番好きな食べ物はラーメンです。我最中意食嘅嘢係拉麵。佢尋日打咗排球。彼女は昨日、バレーボールをして遊びました。佢尋日打咗排球。上個週末你做咗啲咩啊？前の土日はどんなことをして過ごしましたか？上個週末你做咗啲咩啊？你平時踩單車去公司？君はいつも自転車で通勤していますね。你平時踩單車去公司？我喺大學度讀緊德文。私は大學でドイツ語の授業を受けています。我喺大學度讀緊德文。我都覺得你講得啱。私もあなたの意見と同じです。我都覺得你講得啱。我明白你想講咩。あなたが言いたいことは理解できます。我明白你想講咩。佢嘅職業係一名護士。彼は看護師として働いています。佢嘅職業係一名護士。可唔可以換個講法講多次？別の言葉で説明してもらえませんか？可唔可以換個講法講多次？我晏啲會去商場。後でショッピングモールに行くつもりです。我晏啲會去商場。佢夜晚有睇電視嘅習慣。彼は夜になるとテレビ番組を見ます。佢夜晚有睇電視嘅習慣。我唔太肯定自己明唔明。ちゃんと理解できたか少し不安です。我唔太肯定自己明唔明。我覺得咁樣好似有啲錯。それは正しくないような気がします。我覺得咁樣好似有啲錯。佢幾耐會去一次運動場啊？彼はどのくらいのペースで運動場に行きますか？佢幾耐會去一次運動場啊？呢個諗法幾特別喎。それはとても興味深い考えですね。呢個諗法幾特別喎。比起綠茶，我更加鍾意飲果汁。私は緑茶よりもフルーツジュースの方が好きです。比起綠茶，我更加鍾意飲果汁。佢哋結咗婚已經5年啦。あの二人が結婚して5年が経ちます。佢哋結咗婚已經5年啦。今晚佢哋打算去睇演唱會。今日の夜彼らはライブを見に行く予定です。今晚佢哋打算去睇演唱會。德國嘅首都係柏林。ドイツの首都はベルリンです。
德國嘅首都係柏林。我放假嗰陣好鍾意去行街買嘢。休みの日にショッピングをするのが大好きです。我放假嗰陣好鍾意去行街買嘢。你最鍾意食咩餸啊？君が一番好きな料理は何ですか？你最鍾意食咩餸啊？我依家學緊彈鋼琴。私は今、ピアノの弾き方を練習しています。我依家學緊彈鋼琴。你最近有冇去睇過舞台劇啊？最近、何かお芝居を見に行きましたか？你最近有冇去睇過舞台劇啊？我叫愛瑪，喺英國嚟嘅。私の名前はエマです。イギリスから来ました。我叫愛瑪，喺英國嚟嘅。上個月我哋去咗海灘游水。先月、みんなで海へ遊びに行きました。上個月我哋去咗海灘游水。下個禮拜佢會唔會去旅行啊？來週彼は休みを取って出かけますか？下個禮拜佢會唔會去旅行啊？如果依家唔走，就會遲到㗎啦。今すぐ出発しないと、時間に間に合いませんよ。如果依家唔走，就會遲到㗎啦。佢每日係點樣搭車返工㗎？彼女は毎日どんな方法で通勤していますか？佢每日係點樣搭車返工㗎？放學之後，我會去做兼職。授業が終わった後、アルバイトに行きます。放學之後，我會去做兼職。得閒嗰陣我鍾意聽下音樂。時間があるときは、音楽を聴くのが好きです。得閒嗰陣我鍾意聽下音樂。佢喺一間公司度做工程師。彼は企業でエンジニアとして働いています。佢喺一間公司度做工程師。出年佢哋應該會去韓國玩。次の年、あの人たちは韓國へ旅行するでしょう。出年佢哋應該會去韓國玩。我都唔知用呢個詞啱唔啱。その単語の使い方が合っているか自信がありません。我都唔知用呢個詞啱唔啱。今個週末我哋打算去行山。今度の週末は、みんなで山登りに行くつもりです。今個週末我哋打算去行山。麻煩你講得慢少少，好嗎？もう少しだけゆっくり話してくれませんか？麻煩你講得慢少少，好嗎？喺嗰個活動度我玩得好開心。そのイベントでは、とても楽しい時間を過ごせました。喺嗰個活動度我玩得好開心。去旅行嗰陣，你鍾意做啲咩啊？旅行中は、どんなことをして過ごすのが好きですか？去旅行嗰陣，你鍾意做啲咩啊？我阿哥依家讀緊專上學院。私の兄は専門學校に通っています。我阿哥依家讀緊專上學院。我放假嗰陣有做散工。私は休みの日に少し働いています。我放假嗰陣有做散工。佢同啲朋友一齊打籃球。彼は仲間と一緒にバスケットボールをしています。佢同啲朋友一齊打籃球。我喺一間餐廳度做侍應。私はレストランのホールスタッフとして働いています。我喺一間餐廳度做侍應。佢法文同德文都講得好流利。彼はフランス語とドイツ語がとても上手です。
佢法文同德文都講得好流利。你聽日打算做啲咩啊？明日はどんな予定がありますか？你聽日打算做啲咩啊？下個月佢哋會唔會去意大利玩啊？來月彼らはイタリアへ旅行に行きますか？下個月佢哋會唔會去意大利玩啊？隻狗成日都喺床上面瞓覺。その犬は一日中ベッドの上で寝ています。隻狗成日都喺床上面瞓覺。今晚佢會去睇舞台劇。彼女は今日の夜、お芝居を見に行く予定です。今晚佢會去睇舞台劇。我喺一間服裝店做全職。私は洋服屋で正社員として働いています。我喺一間服裝店做全職。上個禮拜尾佢哋有冇搞大食會啊？前の週末彼らは食事會を開きましたか？上個禮拜尾佢哋有冇搞大食會啊？你有冇啲咩特別鍾意做嘅事啊？何か熱中している趣味はありますか？你有冇啲咩特別鍾意做嘅事啊？佢哋會喺車站度等我哋。彼らとは駅で合流する予定です。佢哋會喺車站度等我哋。落堂之後，佢哋同校長傾過偈。授業の後彼らは校長先生と話をしました。落堂之後，佢哋同校長傾過偈。下個週末我哋會去動物園玩。次の週末、私たちは動物園に行くつもりです。下個週末我哋會去動物園玩。佢哋幾點鐘去到車站㗎？彼らは何時に駅に着きましたか？佢哋幾點鐘去到車站㗎？因為太攰，佢好早就去咗瞓。彼女は疲労で、いつもより早く眠りにつきました。因為太攰，佢好早就去咗瞓。因為本書太悶，我睇到一半就走咗。その本がつまらなかったので、途中で読むのをやめました。因為本書太悶，我睇到一半就走咗。佢一邊洗碗一邊唱歌，好好聽。彼女はお皿を洗いながら、とても上手に歌います。佢一邊洗碗一邊唱歌，好好聽。下個月佢就會搞掂份報告。來月には彼女のレポート作成が終わる予定です。下個月佢就會搞掂份報告。尋日收工之後佢覺得好攰。昨日彼女は仕事が終わった後疲れていました。尋日收工之後佢覺得好攰。得閒嗰陣我好鍾意畫畫。私は時間があるとき、絵を描くのが好きです。得閒嗰陣我好鍾意畫畫。你有冇啲咩特別鍾意做嘅事啊？何か熱中している趣味はありますか？你有冇啲咩特別鍾意做嘅事啊？佢哋去過好多唔同嘅城市。あの人たちはいろいろな都市を訪れた経験があります。佢哋去過好多唔同嘅城市。我好鍾意整甜品，試新嘅做法。私はお菓子作りをして、新しい作り方を試すのが好きです。我好鍾意整甜品，試新嘅做法。教授每晚都會俾功課我哋做。教授は毎日、夜の課題を出します。教授每晚都會俾功課我哋做。可唔可以幫我寫低嗰個字點拼啊？その単語のスペルを紙に書いてもらえますか？
可唔可以幫我寫低嗰個字點拼啊？出年佢就會去韓國旅行。次の年、彼は韓國へ遊びに行くでしょう。出年佢就會去韓國旅行。佢依家係咪學緊阿拉伯文啊？彼は今、アラビア語の勉強をしていますか？佢依家係咪學緊阿拉伯文啊？因為太攰，佢好早就去咗瞓。彼は疲労で、いつもより早く眠りにつきました。因為太攰，佢好早就去咗瞓。我平時都係留喺屋企同屋企人食晚飯。私は大抵、家で家族と一緒に晩ご飯を食べます。我平時都係留喺屋企同屋企人食晚飯。佢雖然唔高，但係力氣好大。彼女は背は低いですが、とても力があります。佢雖然唔高，但係力氣好大。佢喺一間中學度做老師。彼は中學校で先生をしています。佢喺一間中學度做老師。火星係太陽系入面第4個行星。火星は太陽系で4番目にある星です。火星係太陽系入面第4個行星。你有幾個由細玩到大嘅好朋友喎？君には子供の頃からの親友が何人かいますね。你有幾個由細玩到大嘅好朋友喎？我唔係攰，只係想唞一唞。疲れたわけではなく少し休みたいだけです。我唔係攰，只係想唞一唞。如果唔多啲練習，佢係唔會進步㗎。ちゃんと練習しないと彼の実力は伸びないでしょう。如果唔多啲練習，佢係唔會進步㗎。你有冇經歷過大颱風啊？大きな台風の被害に遭ったことはありますか？你有冇經歷過大颱風啊？一做完嘢，佢就會打電話俾你。仕事が終わったらすぐ彼から君に電話が来ます。一做完嘢，佢就會打電話俾你。你平時鍾意聽咩類型嘅歌啊？どんなジャンルの音楽を聴くのが好きですか？你平時鍾意聽咩類型嘅歌啊？早啲出門口就唔怕塞車啦。早く家を出れば、車の渋滞に巻き込まれません。早啲出門口就唔怕塞車啦。佢喺一間咖啡店度做店員。彼女はカフェでスタッフとして働いています。佢喺一間咖啡店度做店員。我哋行緊街嗰陣，突然落起雨上嚟。みんなで歩いている途中で、雨が降ってきました。我哋行緊街嗰陣，突然落起雨上嚟。可唔可以教我點樣去圖書館啊？圖書館への行き方を教えてくれませんか？可唔可以教我點樣去圖書館啊？你最近有冇打算睇套新劇啊？近いうちに新しいドラマを見る予定はありますか？你最近有冇打算睇套新劇啊？我放假嗰陣好鍾意玩手機遊戲。私は休みの日にスマホのゲームをするのが好きです。我放假嗰陣好鍾意玩手機遊戲。你除咗學英文之外，仲有學西班牙文添喎。君は英語の他に、スペイン語も勉強していますね。你除咗學英文之外，仲有學西班牙文添喎。下個學期佢就會畢到業㗎啦。次の學期には彼は無事に学校を卒業する予定です。
下個學期佢就會畢到業㗎啦。做完功課之後，佢就去咗打機。課題を終わらせた後彼はゲームをして遊びました。做完功課之後，佢就去咗打機。晏啲佢會約朋友去行街。後で彼は友達と買い物に行く予定です。晏啲佢會約朋友去行街。佢哋依家溫緊書準備聽日嘅測驗。あの人たちは明日のテストに向けて勉強しています。佢哋依家溫緊書準備聽日嘅測驗。佢哋學緊點樣拉小提琴。彼らはバイオリンの弾き方を練習しています。佢哋學緊點樣拉小提琴。你上次喺戲院睇嗰套戲叫咩名啊？あなたが最後に映畫館で見た作品は何ですか？你上次喺戲院睇嗰套戲叫咩名啊？上個月佢哋有冇去探過親戚啊？先月、あの人たちは親戚の家へ行きましたか？上個月佢哋有冇去探過親戚啊？麻煩你講多次要點樣做可以嗎？もう一度、やり方を教えてもらえませんか？麻煩你講多次要點樣做可以嗎？為咗身體健康，我收工會去游水。運動のために、仕事が終わったらプールへ行きます。為咗身體健康，我收工會去游水。如果落大雨，條路就會好難行。大雨が降ると、道が歩きにくくなるでしょう。如果落大雨，條路就會好難行。我喺呢個小鎮住咗3年啦。私はこの町に3年ほど住んでいます。我喺呢個小鎮住咗3年啦。佢一起身就會先飲杯茶。彼女は朝起きると、すぐに紅茶を作ります。佢一起身就會先飲杯茶。晏啲想唔想同我一齊去行下商場啊？後で私と一緒にショッピングモールへ行きませんか？晏啲想唔想同我一齊去行下商場啊？你之前有冇試過學啲新技能啊？今までに新しいスポーツや趣味に挑戦したことはありますか？你之前有冇試過學啲新技能啊？嗰部唔係我部電腦，係我同事嘅。それは私のパソコンではなく、同僚のものです。嗰部唔係我部電腦，係我同事嘅。我每日朝早8點到夜晚6點都要返工。私は毎日、朝8時から夜6時まで仕事をしています。我每日朝早8點到夜晚6點都要返工。睇完表演之後我哋就會返屋企。ショーが終わったら、みんなで家に帰ります。睇完表演之後我哋就會返屋企。只要努力溫書，你一定會合格嘅。しっかり勉強すれば、きっとテストに受かりますよ。只要努力溫書，你一定會合格嘅。我好鍾意去借啲雜誌返嚟睇。私はよく図書館に行って雑誌を借りて読むのが好きです。我好鍾意去借啲雜誌返嚟睇。我鍾意去現場睇球賽。私はスポーツの試合を會場で見に行くのが好きです。我鍾意去現場睇球賽。佢哋有3個小朋友，2男1女。あの人たちには、男の子2人と女の子1人の子供がいます。佢哋有3個小朋友，2男1女。你平時放假會做啲咩㗎？いつも休みの日はどんなことをしていますか？
你平時放假會做啲咩㗎？韓國嘅錢係韓圜。韓國のお金はウォンです。韓國嘅錢係韓圜。我覺得有啲唔舒服，好似發燒咁。少し體調が悪いです。熱があるかもしれません。我覺得有啲唔舒服，好似發燒咁。亞馬遜河係南美洲最長嘅河。アマゾン川は南米で一番長い川です。亞馬遜河係南美洲最長嘅河。今晚等我煮飯俾大家食啦。今日の夜は、私がみんなの料理を作りますね。今晚等我煮飯俾大家食啦。我依家學緊法文當係我嘅第二外語。私は二つ目の外國語としてフランス語を勉強しています。我依家學緊法文當係我嘅第二外語。臨瞓之前，佢會先去沖個涼。彼女はベッドに入る前に、お風呂に入ります。臨瞓之前，佢會先去沖個涼。佢依家唔喺度，佢出咗去開會。彼は今いません。会議に出ています。佢依家唔喺度，佢出咗去開會。佢下個禮拜尾打算返鄉下探親。彼女は来週末、実家の家族に会いに行く予定です。佢下個禮拜尾打算返鄉下探親。佢去咗士多買果汁。彼はジュースを買いにお店へ行きました。佢去咗士多買果汁。你有一部手提電腦同埋一部電話喎。君はノートパソコンとスマートフォンを持っていますね。你有一部手提電腦同埋一部電話喎。只要有足夠嘅時間，佢就會繼續學落去。時間が許す限り彼は勉強を続けるでしょう。只要有足夠嘅時間，佢就會繼續學落去。我準備去睇牙醫檢查下啲牙。歯のチェックをしてもらうために、歯醫者に行きます。我準備去睇牙醫檢查下啲牙。佢每晚瞓前都會聽下歌。彼女は毎晩寝る前に音楽を聴きます。佢每晚瞓前都會聽下歌。今年我冇乜錢可以去旅行。今年はあまりお金がないので、旅行には行けません。今年我冇乜錢可以去旅行。嗰間麵包鋪每日朝早8點開到夜晚8點。そのパン屋は毎日、朝8時から夜8時まで営業しています。嗰間麵包鋪每日朝早8點開到夜晚8點。我養咗一隻叫小白嘅貓，佢好鍾意玩。私にはシロという名前の、とても元気な猫がいます。我養咗一隻叫小白嘅貓，佢好鍾意玩。你最近有冇打算去邊度玩啊？近いうちにどこかへ出かける予定はありますか？你最近有冇打算去邊度玩啊？佢去咗商場，但係咩都冇買到。彼女はショッピングモールへ行きましたが、買い物はしませんでした。佢去咗商場，但係咩都冇買到。我最鍾意放假嗰陣喺屋企睇戲。私の趣味は、休みの日に家で映画を見ることです。我最鍾意放假嗰陣喺屋企睇戲。我每個星期日都會去買一個禮拜嘅餸。私は毎週日曜日に、1週間分の食料を買いに行きます。我每個星期日都會去買一個禮拜嘅餸。佢細個嗰陣，成日都喺公園度玩。
彼は子供の頃、よく公園で一日中遊んでいました。佢細個嗰陣，成日都喺公園度玩。我好鍾意周圍去過好多個國家。私は旅行が好きで、いろいろな国を訪れたことがあります。我好鍾意周圍去過好多個國家。自由神像係紐約好出名嘅景點。自由の女神はニューヨークの有名な観光地です。自由神像係紐約好出名嘅景點。我放假嗰陣鍾意睇啲綜藝節目。私は休みの日にバラエティ番組を見るのが好きです。我放假嗰陣鍾意睇啲綜藝節目。我喺一間幼稚園度做老師。私は幼稚園で先生として働いています。我喺一間幼稚園度做老師。可唔可以介紹下附近有咩好食嘅餐廳啊？この近くでおすすめの飲食店を教えてくれませんか？可唔可以介紹下附近有咩好食嘅餐廳啊？佢除咗學緊中文，仲有學緊日文添。彼女は中國語だけでなく、日本語も勉強しています。佢除咗學緊中文，仲有學緊日文添。貓係世界上最多人養嘅寵物之一。猫は世界中でとても人気があるペットです。貓係世界上最多人養嘅寵物之一。你每晚都好鍾意寫日記喎。君は毎晩、日記を書くのが日課になっていますね。你每晚都好鍾意寫日記喎。我哋可以去食漢堡包，或者叫外賣壽司。ハンバーガーを食べに行ってもいいし、お寿司を頼むのもいいですね。我哋可以去食漢堡包，或者叫外賣壽司。你每個禮拜日都鍾意去跳蚤市場行下。君は日曜日にフリーマーケットへ行くのが好きですね。你每個禮拜日都鍾意去跳蚤市場行下。我哋可以去唱歌，又或者留喺屋企傾偈。カラオケに行ってもいいし、家で話をするのもいいですよ。我哋可以去唱歌，又或者留喺屋企傾偈。如果佢飲得太多凍嘢，個肚就會痛。冷たいものを飲みすぎると彼はお腹を壊すでしょう。如果佢飲得太多凍嘢，個肚就會痛。我好鍾意去戲院睇最新上映嘅戲。私は映画館へ行って新しい映画を見るのが大好きです。我好鍾意去戲院睇最新上映嘅戲。出面一啲都唔熱，反而有啲涼。外は全く暑くありません。むしろ少し涼しいくらいです。出面一啲都唔熱，反而有啲涼。佢未食早餐之前，脾氣都係麻麻地。彼は朝ごはんを食べるまで、いつも少し機嫌が悪いです。佢未食早餐之前，脾氣都係麻麻地。長頸鹿係世界上最高嘅動物。キリンは世界で一番背が高い動物です。長頸鹿係世界上最高嘅動物。一年四季入面你最鍾意邊個季節？點解啊？春夏秋冬の中で一番好きな季節はどれですか？またその理由は？一年四季入面你最鍾意邊個季節？點解啊？我去超級市場買啲雞蛋同牛奶。卵と牛乳を買いにスーパーへ行きます。我去超級市場買啲雞蛋同牛奶。我計劃緊出年冬天去北海道玩。
私は次の冬に北海道へ旅行する計畫を立てています。我計劃緊出年冬天去北海道玩。佢哋喺東京住咗10年啦。あの人たちは東京20年住んでいます。佢哋喺東京住咗10年啦。你可以揀飲咖啡或者飲茶。コーヒーか紅茶のどちらかを選ぶことができます。你可以揀飲咖啡或者飲茶。唔好意思，我啲法文講得唔係幾好。すみませんが、私はフランス語をあまり上手に話せません。唔好意思，我啲法文講得唔係幾好。可唔可以教我呢句說話點樣讀啊？このフレーズの正しい読み方を教えてくれませんか？可唔可以教我呢句說話點樣讀啊？我哋一去到酒店就即刻搞手續入住。ホテルに着いてすぐ、私たちはチェックインの手続きをしました。我哋一去到酒店就即刻搞手續入住。佢準備去泳池度游水。彼女はプールへ泳ぎに行く予定です。佢準備去泳池度游水。如果唔帶外套，我哋就會覺得凍。上着を持っていかないと、私たちは寒く感じるでしょう。如果唔帶外套，我哋就會覺得凍。我哋要去寄呢封信，所以要去郵局。この手紙を出すために、私たちは郵便局へ行きます。我哋要去寄呢封信，所以要去郵局。我做緊家務嗰陣鍾意開住啲歌嚟聽。家事をしている間、音楽を流しておくのが好きです。我做緊家務嗰陣鍾意開住啲歌嚟聽。好天嗰陣去海邊散步真係好舒服。天気がいい日に海辺を歩くのはとても気持ちがいいです。好天嗰陣去海邊散步真係好舒服。出年佢打算放假去新加坡旅行。次の年、彼は休みを取ってシンガポールへ旅行する予定です。出年佢打算放假去新加坡旅行。放假嗰2日，佢會去探佢啲親戚。週末のお休みに彼は親戚の家に遊びに行きます。放假嗰2日，佢會去探佢啲親戚。我唔係對海鮮敏感，只係唔太鍾意食。私はシーフードアレルギーではありません。ただ、あまり好きではないだけです。我唔係對海鮮敏感，只係唔太鍾意食。請問最近嘅銀行喺邊度啊？一番近くにある銀行はどこか教えてもらえますか？請問最近嘅銀行喺邊度啊？我揾唔到個銀包，而且依家已經好遲啦。お財布が見つかりません。それに、もう時間が遅れています。我揾唔到個銀包，而且依家已經好遲啦。因為快遲到，佢依家好心急咁出門口。時間に遅れそうなので彼は急いで出かける準備をしています。因為快遲到，佢依家好心急咁出門口。我搭車返工嗰陣鍾意聽下收音機。電車で通勤している間、私はラジオを聞くのが好きです。我搭車返工嗰陣鍾意聽下收音機。佢哋星期5晚可唔可以嚟食飯啊？あの人たちは、金曜日の食事会に来られますか？佢哋星期5晚可唔可以嚟食飯啊？如果佢唔做運動，身體就唔會好。彼が運動をしないと、
体は健康にならないでしょう。如果佢唔做運動，身體就唔會好。我今日有啲唔舒服，所以要取消我哋個約會。今日は少し体調が悪いので、約束をキャンセルしなければなりません。我今日有啲唔舒服，所以要取消我哋個約會。佢今日覺得有啲頭暈，所以請咗假留喺屋企。彼女は今日めまいがしたので、学校を休んで家にいました。佢今日覺得有啲頭暈，所以請咗假留喺屋企。如果唔熄冷氣，就會好浪費電㗎啦。エアコンを消さないと、電気代の無駄遣いになりますよ。如果唔熄冷氣，就會好浪費電㗎啦。佢打算去動物園影好多相。彼女は動物園に行って、たくさん写真を撮るつもりです。佢打算去動物園影好多相。隻狗坐喺門口，望住街上面嘅人行過。その犬はドアの前に座って、道を歩く人たちを見ていました。隻狗坐喺門口，望住街上面嘅人行過。佢每個週末都會去社區中心做義工。彼女は毎週末、地域のセンターでボランティア活動をしています。佢每個週末都會去社區中心做義工。我聽唔清楚你講咩，可唔可以講慢啲啊？あなたの言っていることが聞き取れません。もう少しゆっくりお願いできますか？我聽唔清楚你講咩，可唔可以講慢啲啊？未夠鐘放工，佢係唔可以離開公司㗎。仕事の時間が終わるまで彼女は会社を出ることができません。未夠鐘放工，佢係唔可以離開公司㗎。今個禮拜尾，電視會播一套新嘅動畫。今週末、テレビで新しいアニメの放送が始まります。今個禮拜尾，電視會播一套新嘅動畫。個細路仔見到賣玩具嘅車，開心到跳起。小さな男の子は、おもちゃを売っている車を見て大喜びしました。個細路仔見到賣玩具嘅車，開心到跳起。放長假嗰陣，佢會去唔同嘅城市觀光。長い休みの間彼はいろいろな街を観光して回ります。放長假嗰陣，佢會去唔同嘅城市觀光。班巴士朝早9點開車，下晝2點就會到。そのバスは朝9時に出発して、午後2時に到着する予定です。班巴士朝早9點開車，下晝2點就會到。樹上面嘅葉開始變黃，證明秋天已經到咗。木々の葉が黄色くなり始め、秋が来たことを教えてくれています。樹上面嘅葉開始變黃，證明秋天已經到咗。如果唔好好休息，你係唔會快啲好返㗎。しっかり休まないと、病気は良くなりませんよ。如果唔好好休息，你係唔會快啲好返㗎。我報嗰個比賽冇贏到，覺得有啲失望。参加した大会で勝てなかったので少し残念な気持ちです。我報嗰個比賽冇贏到，覺得有啲失望。啲學生好期待放寒假，因為唔使返學又冇考試。学生たちは冬休みを楽しみにしています。学校もテストもないからです。啲學生好期待放寒假，
因為唔使返學又冇考試。你之後有冇啲咩特別期待嘅活動啊？これから先、何か楽しみにしているイベントや予定はありますか？你之後有冇啲咩特別期待嘅活動啊？佢準備去街市買啲新鮮蔬菜。彼女は市場に行って、新鮮な野菜を買うつもりです。佢準備去街市買啲新鮮蔬菜。因為塞車，所以我遲咗去到會場。道が混んでいたので、私は会場に着くのが遅れました。因為塞車，所以我遲咗去到會場。我最鍾意食漢堡包，但都鍾意試下唔同國家嘅菜。私が一番好きなのはハンバーガーですが、他の国の料理を食べるのも好きです。我最鍾意食漢堡包，但都鍾意試下唔同國家嘅菜。出年夏天，我諗住去澳洲探下啲朋友。来年の夏、オーストラリアにいる友達に会いに行く計画を立てています。出年夏天，我諗住去澳洲探下啲朋友。佢畫畫好叻，依家教緊啲初學者畫畫。彼女は絵がとても上手で、初めての人に描き方を教えています。佢畫畫好叻，依家教緊啲初學者畫畫。我比較鍾意涼爽嘅天氣，所以我最鍾意秋天。私は涼しい天気が好きなので、一番好きな季節は秋です。我比較鍾意涼爽嘅天氣，所以我最鍾意秋天。放假嗰陣，我平時會做下大掃除同埋買日用品。週末は大抵、部屋の掃除や日用品の買い物をして過ごします。放假嗰陣，我平時會做下大掃除同埋買日用品。今日天氣好好，冇落雨，一定會係開心嘅一日。今日は雨も降っておらず、とても良い天気です。きっと素敵な一日になりますね。今日天氣好好，冇落雨，一定會係開心嘅一日。我聽唔明呢堂英文堂講咩，有啲跟唔上進度。この英語の授業の內容が難しくて、周りについていけません。我聽唔明呢堂英文堂講咩，有啲跟唔上進度。我唔小心整唔見咗張飛，所以要重新買過一張。チケットをなくしてしまったので、もう一度新しいものを買わなければなりません。我唔小心整唔見咗張飛，所以要重新買過一張。我唔去超市啦，我打算去公園行下。スーパーには行きません。公園を散歩しようと思います。我唔去超市啦，我打算去公園行下。佢準備去百貨公司買對新鞋。彼はデパートへ行って、新しい靴を買う予定です。佢準備去百貨公司買對新鞋。因為落錯車，佢尋日返工遲咗到。電車を間違えたので彼は昨日仕事に遅刻しました。因為落錯車，佢尋日返工遲咗到。你平時搭車返工嗰陣好鍾意聽音樂喎。君は會社に行く電車の中で、よく音楽を聴いていますね。你平時搭車返工嗰陣好鍾意聽音樂喎。如果唔交份功課，佢嘅分數就會好低。この課題を出さないと彼女の成績は悪くなってしまうでしょう。如果唔交份功課，佢嘅分數就會好低。
個表演夜晚8點開始，依家仲有位剩。そのショーは夜8時から始まります。まだ席は空いていますよ。個表演夜晚8點開始，依家仲有位剩。佢好鍾意睇書，屋企有好多唔同種類嘅書。彼は読書が大好きで、家にはいろいろな種類の本がたくさんあります。佢好鍾意睇書，屋企有好多唔同種類嘅書。為咗同外國客戶溝通，我依家學緊英文。海外のお客さんと話せるように、私は今英語を勉強しています。為咗同外國客戶溝通，我依家學緊英文。嗰間鋪頭嘅法國菜好好食，好多人都讚。そのお店のフランス料理はとても美味しくて、みんなからの評判も良いです。嗰間鋪頭嘅法國菜好好食，好多人都讚。夜晚嗰陣，我好鍾意喺屋企附近踩單車。私は夜になると、家の近くで自転車に乗って走るのが好きです。夜晚嗰陣，我好鍾意喺屋企附近踩單車。因為唔記得帶銀包，我要行返屋企攞。お財布を忘れてしまったので、歩いて家まで取りに帰らなければなりません。因為唔記得帶銀包，我要行返屋企攞。除咗你嘅母語，你仲識唔識講其他語言啊？自分の国の言葉以外に、何か話せる言葉はありますか？除咗你嘅母語，你仲識唔識講其他語言啊？我哋好鍾意去露營，去過好多唔同嘅營地。私たちはキャンプが大好きで、いろいろなキャンプ場に行ったことがあります。我哋好鍾意去露營，去過好多唔同嘅營地。佢平時都會自己帶飯盒，但今日唔記得咗帶。彼女はいつもお弁当を持ってきますが、今日は忘れてしまいました。佢平時都會自己帶飯盒，但今日唔記得咗帶。一個人喺夜山度行好危險，最好唔好咁做。夜の山を一人で歩くのはよくありません。とても危険なことがあります。一個人喺夜山度行好危險，最好唔好咁做。我屋企個露台度種咗啲番茄。家のベランダに小さなスペースがあって、そこでトマトを育てています。我屋企個露台度種咗啲番茄。佢識講3種語言，包括廣東話、普通話同埋英文。彼は広東語、北京語、そして英語の3つの言葉を上手に話します。佢識講3種語言，包括廣東話、普通話同埋英文。雖然佢好眼瞓，但都要捱夜做完份報告先瞓。彼は眠いですが、レポートを終わらせるために夜遅くまで起きているつもりです。雖然佢好眼瞓，但都要捱夜做完份報告先瞓。我平時好少遲到，只係今日有太多嘢要搞。私は普段あまり遅刻しません。今日はやらなければならない用事が多かっただけです。我平時好少遲到，只係今日有太多嘢要搞。佢哋為咗個音樂會，已經練咗好幾個禮拜啦。あの人たちは音楽会の本番に向けて、何週間も前から練習しています。佢哋為咗個音樂會，已經練咗好幾個禮拜啦。我鍾意同屋企人一齊，
放假會一齊去飲茶或者行街。私は家族と過ごすのが好きで、休みの日は一緒にご飯を食べたり買い物をしたりします。我鍾意同屋企人一齊，放假會一齊去飲茶或者行街。間主題公園太多人，我哋排咗成個鐘先玩到一個遊戲。遊園地がとても混んでいて、一つの乗り物に乗るために1時間も並びました。間主題公園太多人，我哋排咗成個鐘先玩到一個遊戲。我今日個胃有啲唔舒服，應該去唔到個聚會啦。今日はお腹の調子が悪いので、集まりには参加できそうにありません。我今日個胃有啲唔舒服，應該去唔到個聚會啦。泰國嘅錢係泰銖。タイのお金はバーツです。泰國嘅錢係泰銖。我部手機壞咗，入面啲相全部冇晒。スマートフォンが壊れて、大切な写真が全部消えてしまいました。我部手機壞咗，入面啲相全部冇晒。